お、帰ってきた。帰ってきた。レベル2ですね、これでね。これでね。難しい。頑張るぞ。おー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 強い。強いよ。レベル2だからね、うん、まだ。ももちゃんいらんな。これはいらんな。白井さんも生かすか。そうだね。白井さんオープニングで。この人知らないね。ダメだこれ。雇ってないね。あれは失言では、社長。社長特有の失言出ましたか、うん、お前いたのか。やめるよ、新入社員。ちょっとね、そうね、ショックだね。うん、全然覚えてないもの。寿司コインも溜まってきてるよ。ああ、じゃあ行きますか。アボガド買え。アボガド。行きますか。アボガド。買うよ。うん、あ、もう終わった修行。早くない？早いね。さあ、調理と目利きがどれだけ伸びるのか。怒ってるよ、白井さん。うちらに逆襲しようとしてる。素晴らしいね。あの、魚を社長と副社長に見立てて。期待してるよって。副社長はね、すごい、あの、目をかけてるんだけどね。本当に下克上の準備をしてないから。レベル3までいっちゃうか。お金の溜まりが半端なくなってきた、ね。金はね、あんま困んなくなってきたのよ。うん、とりあえず PR 現場で。うん、もう一回白井さん修行させたら、うん、新メニュー、ね。そうだね。初期はね、お金なくて結構ヒーヒー言ってたの。すげえ狭いとこみんな歩いてんな。おおお、サッカーくじの予想をしていたところアイデアがひらめきました。あータコだ。マジで。お、すげえちゃんとした魚介だよ。なんでタコ思いついたの。わかんないな。アミダクジがタコの足みたい。サッカーくじの予想してたっていうくだりいるか。タコどうよ。イカあったけどね。寿司コイン120。まだ見れないのか。まあ、そこそこ。タコ欲しいね。カルビより先にタコかな。うん、タコだね。やっぱ寿司屋としてはね、海鮮を仕入れていきたいですよね。寿司系アミューズメントパークとしてはね、うん。そうだね。寿司も食えるアミューズメントパークか、今のうちは。アナコンダスペシャルね。あれをさ、俺らも早く覚えたいんだよね。寿司ネタを2つ重ねる握りを。うん。多分ね、提案来ると思うんですけどね。うん、ね。か、コンクールでの、あれなのかもね。実績でね。うん、さあ、28、取れるのかどうか。さあ、ブリブリ。ブリブリ出世寿司。タン、届いてくれ俺らの、ブリブリ。もうブリッとしてるでしょ。どうだ？コメント次第。結構好きかも。これ8点とかだっけ？あ、同意見です。あー、惜しい。あー、でもハマチ作戦はいけそうだな。ハマチのトッピングで香りを伸ばせばいけるんじゃないかな。そうだね、うん、あともうアイテムぶっ込む。そうね、うん、それでいく。うん、ちょっと軍艦作れないけどな、ハマチじゃな。うん、まあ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 。ハマチでなんか作るか。あ、帰ってきた。ポニーさん、レベル3です。3。うん。100超えるね、目利き。超えるね、目利きは。目利きはでもね、どっちかっていうと、うん、接客、一点突破でいってほしい、ね。そうね。あ、研究所 PR 終わった。何者だろう。新しい客層。予想するかい。俺はミュータントで。でマッドサイエンティストかな。誰が来る？あ、惜しい。サイエンティストが近いか。見た目かっこいいな。あ、アボカドも来た。あ、いいですね。あ、いい、ね。アボカド。トッピングだね。トッピングですね。トッピングの大きさじゃねえけどな。アボカドとエビとかね、相性いい。ああ、そうだね、うん。それはマヨネーズも合う気がする。確かに。うん、社長に言われる前に言いましたけど。じゃあヒカルくんもそうだね、レベル3にするよ。で帰ってきたらなんか開発しようか。うん、はい、帰ってきました。おう、
ああ、うん。ああ。おい、え、すごくない？すごくない？あれもしかしてガリオに並んだ？並んだんじゃない？ガリオが125、92、116、113。すげえ。目利き考えたらまあもう、うん、光るかな。新メニュー開発は、うん、光るって呼び始めた。光るだな。下の名前で呼ぶタイプ。パワープロもさ、だんだんこうならない。スカウトの評価とか。誰だ君はから。ああ。下の名前になる。なるでしょ。なるほど。テルマっていいです。だからもう本当によっぽど調理力ギリギリの食材を使うんでなければ、もう光るでいいと思う。俺まだ白井さんって呼んでるからな。ちょっと距離が詰められてない。距離の詰め方、ね、社長に比べるとな、うん、スッて言ったね社長。もう心に能力をどんどん入り込んでるから。あ、じゃあ一回収録しますか。 あ、はいはい、あ、ちょっとここ入れ替えますね。はい、じゃあ光が修行の旅から帰ってきたとかね。うん。草食動物とクモの料理ずっと作ってるな。草食動物のクモ。もうちょっとね、あの調理力高い人たちにはさ、ある程度難しいところになってほしいんだけど。まあ、ハマチ系とかね。簡単な方ではあるよな。じゃあ、なんか新メニュー作る？開発しますか。寿司コイン32。だから、玉エビ巻きが一番出てんのか、今んとこ。旬だからね。ああ、そっか。たっけえな。あ、おすすめにしてんだっけ、今。おすすめなんだっけ、今。おすすめは旬、ああ、玉エビだ。あと確か両端をお互いが開発したもんにして。そうですよ。真ん中を旬の高いやつにしようって言ったんだね。 そこがいずれハマチになるかもね、うん、その真ん中っぽい、ね、真ん中は常時ハマチになるな、うん、あ、でもそれでいいかもね。ただ寿司コインがあんまりないので、開発するにしてもある程度レベルの低めのやつじゃないと。ああ、そうか。ハマチじゃあ、ハマチだと目利きが全然だと思う。確かにな。どうする？じゃあまあハマチなんで握りで、ちょっと寿司コイン貯めてね。うん、とりあえずコンクールを受けたい。突破のためのハマチを行こうかっていう、うん、行きましょう、行きましょう。でまあ担当変えますか。目利き、うん、いや目利きが高いよ、うん、光るわ。もう目利き我が社で一番じゃん。そうだね、うん、調理ももうガリオに迫らんとして迫る勢いですね、うん、俺はもうあれガリオを抜いて、もうね、そのうち二人でいけるようになりそうだけどね。毎回言ってる、うん、じゃあ初めてガリオ以外が一郎もちょっとやってたな、うん、あれか、寿司の開発場所ここに移したんだね。そういえば。そう、そこの入り口から入ってお客さんは、あれなんかね、やってんな、うん、でもほら、あのイタリアンとかでもね、入り口脇でピッツァ作ってるじゃない。開発ではないけど、ね、寿司ランキングで来ましたか。これなんか上がるかな。あ、でもブリで、ブリっていうかハマチですけどね。ハマチ。あ、でも全部上がった。全部、うん、うん、ブリブリ出世寿司、ついにハンバーグを抜きましたね、合計得点を。おお、そうか、うん、ずっとハンバーグだったもんな。そうそうそう、1000は超えたんだよね、うん、おお、でも50点も上がって、うん、まあ三つ星のままか、うん、おお、24万。いいね。金はちょっと使い道が、まあクマックスハンバーがあと75万。マックスはまだまだあるのか、これ寿司コインの投入具合すごいぞ、目利き。それながっつりいいよ。あ、マックスも並みなんだ。いや、129いってもいいけどね。全投入しちゃう、うん、コンクール勝たないと、うん、まあでもハマチのレベル上げといて悪いことない、ね、悪いことはないですよ。じゃあハマチに全ぶっぱで、うん、どうだ、でくれ、なんせ旬ですからね。本当ですよ、うん、あ、でも基礎が37、うん、あ、でもいいんじゃないか、いいんじゃない、レベル1個上がるかな。あんま上がんないね。でも香りが上がるのは、うん、もう弱点ないよ、ハマチ。弱点はないですね、うん、
資格なし。ああ惜しい。次作れば確実に上がるな。おおおお、すごい。ああいいんじゃない、少しいいしな。なるほどね。さああとはトッピングだな。そうだね、うん、塩とレモン使いましたからね。そうなんですよ。で、あの塩とレモンの相性は見れるから、うん、え今1万円食っていかなかったら OL OL 金持ってますからね。さあトッピング、相性はあれ、ああレモンが相性丸だね。丸か。まあレモンは使っていくべきじゃないかな。二重丸があればね、連投したいとこですけどね。ハマチとでしょう。岩塩はダメだ。ダメっていうか、岩塩は、うん、特にマイナスになってる。マイナスか、あれは。ハマチ、まあ、ブリ大根に、ブリ大根を再現するハマチの寿司で甘だれとおろしか甘だれでもないけど、まあ確かにね。まあまあおろしはでもおろしいけそうよね。いずれブリになるからね、ハマチはね、うん、それを考えるとおろしも元は大根だったから、ね、そうそうハマチにお前はこれに合う、ね、合うするよな、うん、これに合う存在に育つんだぞっていう。確かにね真面目にやるならとりあえずレモンは外せないでしょレモン外せないんだ。あと61あるから、うん、あ何でもいけるんだ。2つ、ちょっとちょっと真面目ですいませんがおろしでいかしてください果たして真面目なのか。いやいや真面目真面目まあまあまあいいんじゃないですか。ちょっと似てるけどね、ブリブリにね。そうなんだ、ね、あおろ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 かい、あのおろおろだと相性良かったとしても1個分しかプラスになんないから、こっちかな見栄えは、うん、で塩かおろしお選びくださいみたいな。レモンはからくじつに、レモンはもうハマチと合うから、うん、行きましょう。これで行こう。もう一頑張りしてくれ。さあ来たぞ食会。どのね、うん、お客層が来ても食感は、ね、シャッキリポンハマるっていうのがいいね、うん、そうだね。でも若者多めだね。それはかなりいいね。おハマチがいい、全部上がった、すげえ、うん。さあ、あとはトッピングとの相性。そうだね。レモンは、レモンは確定。あー、来たー！やったー！すごい！これレモンも来るでしょ？レモンも。わー！来たー！ハマチとレモンのハーモニー。これはいけるだろう。レモンハマチ。マチ、あ、美味しさも最高。16は最高だね。もう。1750円だから。もう、多分倍だよね、旬で。そうなります。3500円。そうなります。一皿3500円か。おすすめ。おすすめもう全部これでもいいんだよね。レモハマチ。名前どうします？名前なんだよね。もうブリブリ使っちゃったからね。そうなんだよ。で、塩と大根が変わっただけだからさ。いや、この手は一回しか使うまいと思ってる手を使ってもいいかい？まさかなんか取っとくって言ってなかったお前。ただハマチがさ、うん、あの寿司ネタにしかもうね、そのカーソルの位置がねなんとなく見えてるのよ。何をやる寿司ネタにしか使えないから、うん、いつになったらハマチとイクラを合わせられるかっていうのが見えてこないじゃないですか。イクラを合わせたかったの。そう、ハマチとイクラを合わせたかった寿司に、うん、つけようと思ってたの。見ないとこ見ても変わんないよ結果は。入力したら教えてくれ。いいよ出たハマチから入るのね。ハマチハマチ取っとくって言ったのに1回だけもう使わない。まあまあまあ分かった2回はないよまあいいんじゃないですか。まあえまあ、ね、名メニューすごいことですよね、うん、すごいこの名前つけれるのはハマチかイクラしかないから。
いくらでもいいんだ。いくらは日本語ですからね。あ、いくらってこと、うん、これいくら、あ、なるほどね。そこいくら How much? OK ですね。いくらないね、確かに。まだ、ね、まだないね、うん。だから、いくらに How much ってつけるときは、このメニューを消すときだね。いや、つけなくていいよ、How much。How much ポイント使ったよ。これ、じゃあ、おすすめに入れますか。そうしましょう。まあ、ブリブリと変えるか。まあ、真ん中に置いてもいいですけど、どっちでも、ブリ2品になるけど。真ん中に常時ブリにはしとこうか。うん、高いよ。あまりにも善良すぎるな。うん、草食動物のクモンが安く見えてくるもんな。ちょっといい寿司屋の大トロより高いからな、これ。よし、これで、県民コンクール行くか。行こう。あ、まだ。1ヶ月後だね。もうすぐ。このレジの流れ、あ、もう行けるわ、うん、抜けられるかな。抜けてほしいな。さっきのブリブリ出世寿司を確実に超えてきてるから、うん、やっぱね、メニューの品質によって皿の色が変わるの。はあ、じゃあすごいよ、うちだけ断トツじゃん。赤は多分初めてじゃない、うん、今までずっと白かったもんね。いや、そのとそう薄緑とかあった、あ、黄色とか、ね、総合的な評価みたいなね。でも確実でしょうな、10点出してるぞ。さっきだって26だったもんだもんね。そうね、あれより全然いいから。ハマチ、ハウマッチでございます。ハウマッチでございますよ。どうだ、なんて美味しいのかしら。ハウマッチってつい言っちゃうだろうね、お客さんも。そう、おー、やった、ようやくだ。はい、満点。え、でもさ、これさ、うん、全部いけんじゃない。全部コンクールこれでいけそうだよね。うん、まあ、巻き寿司だけじゃない。あ、巻き寿司はね、うん、出せない、ね。これは巻き寿司にハマチは使えないから。ね、じゃあ、ちょっと、取ってこ。取ろう。コンクール。うん。まあ、でも、半年に1回だからね、メディアでも取り上げられた。おぉ、20万。県民の皆さんが。これ、もらうの寿司コインか。あ、え、ああ、あ、同時に作れんだ。二つ同時開発。へぇ、あ、違う、複数の開発者で新商品。ええ、メキシコチョコ、すごいよこれ、すごい、夢のタッグだ。へぇ、やば、これガリをお役ごめんと思いきやですよ。いや、俺はそんなことは思ってない。あ、開発もう建築しようよ、じゃあ、うん、作ろう。金はあるから ね、じゃあ修行の旅から帰ってきたらちょうどいいんじゃない。寿司コインも100超えたし。そうだね、今白井さん修行行ってるんで、うん、やっぱここだね。そうね、まあ向こう側の入り口の手前は。ああ、なるほどね。どっちだって ここ置けないからさ。こことかね、 レジ裏になっちゃうな。うん、まあまあまあ、並べましょう。並べますか。じゃあ最終的にも2つなのかね。もう1個ぐらいいけそうですけどね、うん、あってもおかしくはないけど。修行も、あー、しよしよし、白井さん、増えたよ開発室。白井さんが作ったね、ね、ハマチハウマッチのね。おお、まあ月給高いけど、それに見合う働きはしてくれそう。レベル5まで行きたいよな。確かに、まあ行ける寿司コインではある。レンチャンで行かす？行かす？まあ、あ、でも開発室も終わったけど、まあ行かすか。で、クマックスハンマーも使うか。うん。何枚いるんだ ?120 だから、あと1枚ですね、寿司コイン。よし。まあ、やっぱ目利きと開発が肝だからね。うん。ここは上げとこう、ヒカルを。お！お！会社役員。おお。私を満足させる回転寿司があると。会社役員全然、俺らのこと好きになってくれてなかったんですよね。そうよね。上がったんでしょうね、うん、評価が。なんかしら。料亭に会長が推薦状渡そう。推薦状とか渡されないと。会社会長になる。回転寿司来てくれないのな。料亭のお座敷で PR。やっとく。やっとく。金あるもんな。うん、まあ、先にそれでしょうね。クマックスよりね。うん、まあ、お客さん増やしといて悪いことないからね。うん、来た。おかえり。いや、おかえり光る。本当におかえり。待ってました。
いや、もう上がり幅もすごいもの。誇らしいな、副社長陣営として。ここ、え最初に距離詰めたの社長だからね。忘れてた。副社長はガリオ君と頑張ってくれよ。じゃあ、ハマチハウマッチでコンクールは多分、いけると思うから、コンクール狙いじゃない新規メニュー、そうですね。作りますかね、俺が。あ、いろいろ入荷はしてる。まあ、クマックス待つか。じゃあ、寿司コイン何枚貯めますか？もう出しますか？え？お？吉田ドスコイ。関東寿司協会、え？関取協会じゃないの？ね。寿司協会なの？関東エリアを対象とした寿司コンクールを開催しております。県ね、行ったからね、次はね、地方ですよね。関東だったんだな、そうだね。北関東でしょ、ね。確かに。県民寿司コンクールでの活躍を聞き及びまして、ぜひこちらにも参加願います。多分群馬なんですよね。そうね。だから海鮮なかなか手に入んない。そうかも。うん、海なし県にお寿司を、基本。基本ハンバーグ食ってっから、群馬県。ハンバーグとカルビ食ってっから。上州牛ですね。関東圏を対象とした。でも旨味彩りですよ。ああ、吉田としこ、ね、としこ。中年。江戸紫。全員中年か。千葉としこ。ああ、千葉代表だな。江戸紫は東京代表だ、ね。東京から。千葉と東京から群馬に呼んできたわけだね。吉田とすこい。ちょっと普段東京ですよ。見た目は。両国の人でしょうな、うん。まあまあまあ、巻き寿司コンクール以外はどんどんハマチを出していけばね。そうだね。